理想の佐藤健、あと何が必要だと思いますか？できました。今年もニットの季節がやってまいりまして、最高傑作ができました。とにかく毎年言ってますけど、私は肌があんま強くなくて、心地よい素材のものしか身にまとえないんです。朝服を選ぶと気持ちよくないともう拒否反応して着れないんですよ。そんな私が毎日でも着たくなるような素材のニットができました。どうですか？触ってください。私を触ってください。これは本当にめっちゃかっこいい位置かもしれない。一切チクチクしないです。やっぱチクチクするのがとにかく嫌なんですよ。私はもうできるだけ素肌に着たいですから、こうタンクトップに。本当はタンクトップなんか着たくない。もうバスローブみたいな。1枚で着たいぐらいずっと肌に当ててたいような糸で、カーディガンを5色。ベージュ、水色、ブラウン。なんだけどよく見るとちょっとブルーも混ざってる。全部今回ちょっと2色がまだらになってる感じ。これもディティールが出ていいですよ。私もこれ薄いブルーと濃いブルーが一緒。あとはこの赤系ですね。これもレッドとブラウンと、なんかちょっと複雑な色になってていいですよ。と、なんていうんですか、パープルっぽいやつの5色展開。で、さらにもう非常にいい生地なんで、この生地でハートルネックに作りました。これも間違いないです。これも同じ5色ですね。私は今年の秋冬はこれでいきていこうと思います。と、またちょっと違った素材で、スクールっぽいっていうんですか、スクールカーディガンっぽいっていうんですか、毎年出してるハイネック、タートルネックでも編んでる糸なんですけど、すごいそれも気持ちよくて、それはもう定番化してるんですけど、これは4色かな。何がボタンも可愛いんで、ボタンもこだわりポイントですね。イギリスのいい学校で着てそうなイメージ。こちらカーディガンでセーターを作りました。シャツに合わせるもよし、ハイネックに合わせるもよし、1枚で着るもよしです。今年の秋はこちらで皆さん秋を楽しんでください。はい。いや、素晴らしい。たくさん作りましたね。やっぱ色違いで、その日の気分に合わせて私は生きていこうと思います。たけるさんの理想のニットが出来上がったってことですか？本当にこれで布団も作りたい。これで寝たいし、枕カバーもして全部ぐらい触ってほしいです。どうですか？布団ですね、確かに。気持ちよさそう。これで寝るかも、俺。これを。確かに。柔らかいですね。柔らかい。A も結構なやつで、たけるさんが思う A で今後の理想の展開とかってあったりするんですか？ニットといえば A だよねってなってほしいから。もうこう言っちゃなんなんですけども、世の中のお洋服って高いじゃない。特にハイブランドって高いじゃないですか。はい、信じられない値段するでしょ。あれってやっぱこう、もちろんいい素材も当然使ってるんだけど、ブランド量なわけですよ。あれがつくと何十万も値段が跳ね上がるじゃないですか。A はそういうハイブランドと全く同じ素材を使って値段をめっちゃ安く売れてますので、世の中にいいです。世の中にいいことしてます。確かに。非常に良心的なブランドです。皆さん今が、買うタイミングだったら今ですよ。A もね、またこうなんかそういうハイブランドになっちゃったら
高くしないとおかしくなっちゃうから。確かに。今が買い時ですよ。そんなこともされるんですね。みんなにいい素材をできるだけ安い値段で買ってほしいな、着てほしいなっていう願いも込めまして活動しております。ということで今回は、理想のニットができたというところで、たけるさんのさまざまな理想を聞いていきたいな。なるほど。理想の〇〇。この後スチーム撮影中に聞かせてください。よろしくお願いします。お願いします。では、たけるさん。はい。一つ目の質問ですが、はい。たけるさんの理想の一日はどんな一日でしょうか。ホワイトボードも用意していますので、書いてみてください。これでも本当にやってますよ。ボケとか一切なく。本当の理想を書いてますよ。できました。お、すごい。夜12時に寝たとして、はい。7時間睡眠。7時間寝る。で、起きて。朝ラーメンあるの知ってる？ラーメンですか？朝しかやってないラーメン屋さんがあるんですよ。へー。で、行って朝がラーメン食べるじゃないですか。で、そしたら、ジム行って、しっかり汗をかいて、ちょっとここら辺思いつかなかったんで、思いつかなかったんで、ちょっともうランチです。ラーメンとランチでジムを挟んでるんですけど、ここはなんか野菜を中心に、なんかこう、タンパク質取ってって感じのランチで、やっぱり謎解きは行きたいなと。なるほど。なんか映画も見たいな。で、うなぎを食べたい。夜はうなぎをちょっと6時、18時ぐらいから食べ出して、寝るまで謎解きして寝る。これ理想の一日です。こんな一日があったら最高です。すごいですよ。謎解き8時間。あ、そうなりますか。最高ですね。本当はもっとまず3食ちゃんと食べたい、映画とかそういう作品も見たいし、ジムにもちゃんと行きたいっていうのが理想ですね。これが理想なんだけど、現実はもちろんもっとなんか遅くに起き出して、結局ずっと謎解きしかしないで寝るみたいなのが現実なんですよ。だいぶ遠そうですね、実現できる。頑張りたいです。実現できるように頑張ります。続いての質問ですが、たけるさんの理想の楽屋にあってほしいものは？加湿器。これはもうマストです。逆にそれぐらいかな。なんかお弁当はこれがあるとか。ツタヤの麦弁とか、オーベルジーヌとか、ハンバーグ。木村拓哉さんがよくストーリーにあげてる。なんだっけ？そう、ミート矢沢。ミート矢沢のハンバーグも嬉しいし、あとキザも嬉しいですね。中華ね。好きなものたくさんあります。ドラマ撮影の時とかってあんま食べないようにしてるとか、集中するためとか。そう、撮影中は食べないです、基本的に。そうなんですね。でもやっぱなんか緩む感じするよ。どうしよう。なんか昔、ルーキーズやってる時に市原隼人さんが言ってたのは、食べることで体内に入ってる成分が変わるわけじゃん。そうすると繋がんないみたいな言ってました。何も食べたくないって言ってたのはなんか意味わかります。たけるさんの理想の俳優像ってあるんですか？理想ということはないですけど、あの人が出てる作品って面白いよねって信頼されている状態はある種理想かもしれないですね。お仕事の質問がもう一つ。理想の佐藤健、あと何が必要だと思いますか？友達かな。
ちょっと友達が少ない。そうですね。少ない友達たちはすごい仲良くて信頼できて、その質はいいんです。友達の質は非常にいいんですけど、量が少ない。量が少ない。もうちょっと量が欲しいです。友達欲しいなって思う瞬間ほんとあって、今日美味しいご飯食べに行きたいなとか、ちょっと飲みに行きたいなとか、そういう時に誘う人が3人ぐらいしかいなくて、でその3人が忙しいともう行けないの。その日はもう美味しいご飯が食べられないので、あんま忙しくない人がいいな。だから条件が。フットワーク軽く、結構来てくれる人がいいな。そういう友達が欲しいな。もう自分がいるといいですね。そうですね。続いて、たけるさんの理想の恋の始まり方は？なんかこう、適当に喋るけど、はい。適当に喋るけど、やっぱりさ、はい、時代が変わってきてるから、こう、今の時代ならではの恋の始まり方みたいなものを経験してみたいよね。ちょっと前までというか、大体そういう質問って図書館で偶然出会ったりとか、はい、街角で偶然出会ったりとか、そういうことだったと思うんだよ。でも、今って、本当に誰とでもつながれる時代になったじゃないですか。それこそ SNS とかで簡単にメッセージでやり取りできる時代じゃないですか。だからなんかこう、そういう偶然性というよりかは、必然性になっていくべきだと思うんですよ。数ある人の中から自分で決めた人、自分で選んだ人に突撃していく。突撃、はい、自分の意思で掴み取った必然性の恋ということで、私は正しい形なんじゃないかなと思いますけどね。そんな恋が始まった定義として、たけるさんの理想のプロポーズの一言。それはだって相手によるでしょ。自分一人でこう言いたいみたいな、そんな独りよがりな男だと思われたくありません。相手ありきの言葉なわけですから、それは今私が一人でここで理想のプロポーズの言葉を決めることはできません。失礼しました。質問がまだです。そうです。はい。続いて、はい、理想の子供が生まれたとします。はい。どんな子に育てたいと思いますか？それはありますよ。ただ、メンズの場合。はい。ちょっとレディースの場合はちょっとまだあんまり分かってないんですけど、メンズの場合は完全にあって、はい。ジェントル侍。はい。ジェントル侍。はい。ジェントル侍。すみません。何回聞いても分からなかったです。ジェントル侍。知らない？知らないです。すみません。ジェントル侍。めっちゃ言い慣れてる。ちょっとまだこう、なんていうんですかね、古き良き武士道みたいな。まあそういう男が好きなところあるんですよ。とはいえ、英国紳士みたいな、ジェントルな部分も必要だなと思うんで、ジェントルの部分と武士道の心を合わせ持ったジェントル侍に育てられたいです。造語だ。そうです。あ、それは分からなかった。ずっと思ってたんですね。たけるさんの中でジェントル侍にはしたい。そうですね。ジェントル侍。続いて、たけるさんの理想の1週間の晩ご飯。7日分 ?7 日分いいですか？晩ご飯。はい。めんどくせえ。7日分答えるの？ベスト3でいいですか？ベスト 3？ はい。まあ、ちょっと玄米とか五穀米みたいなのに、納豆、キムチ、湯豆腐に、ほうれん草とか、
き合わされたやつかな。まず一つ目がこれは非常に理想のメニューですね。あとはうな重。うなぎ好きですね。うなぎ好きなんですよ、とても。あとは非常に悩ましいですけども、麺好きなんですよね、やっぱり。なんだかんだパスタとかいいですね。ペペロンチーノ。ペペロンチーノ好きなんですよ。今食べたいが、を答えました。なるほど。結構なんか最近健康意識高い食事多くあるんですね。はい、やっぱり美容も健康も一番食だなって思いますよ。ここ最近ですか、それ。うすうす気づいてた。うすうすずっとそれ気づいてたんだけど、まあ本当はやっぱこう多分ね、3食ちゃんと食べるのがやっぱりいいっぽいです。そうなんです。3食食べてた時期はすごい調子良かったです。理想の近所のお店のラインナップだったりします？整体師、針師、耳鼻科、謎解き施設、美味しいチャーハンが出るんですよ。エステ。全部行きたいけど行かないとこ行く。耳鼻科はでも行った方がいい。耳鼻科はだからそう近くにあるとね。理想の休憩時間、どんな過ごし方をしますか？一人の時は iPad で漫画読んだりドラマ見たりしてるんですけど、共演者がいる時は共演者となんかゲームとかやってる時が楽しかったですかね。まあよくやるのはワードウルフとかと、あとは水平思考推理クイズと、あとはなんか YouTube でクイズとか見つけてきて、それをみんなで見ながらやるとかは、グラスアートに盛り上がりましたね。絶対勝ちませんか？いやいや、そんなことないよ。全然。強かったですか？竹原ピストルさんめっちゃ強かった。意外。そうなんですか？謎々とか超早くて。めっちゃ仲いいんですね。そんな感じで遊ぶんですね。というかやっぱこう、待ち時間ってすごい多いんですよ、この仕事って。だから、いかにそれを楽しくみんなで過ごそうみたいなのは永遠のテーマなんですよ。YouTube でも結構撮影終わりで俳優さんたちと一緒にご飯行ったりとかするレースも流したりしてるじゃないですか。めっちゃ仲いいですよね、皆さんと。やっぱり。まあでも、現場中一回もご飯行かない現場もあるし、タイミングがいろいろ合わずに行かない時もあるし、それこそでもグラスアートの時なんか志尊町田とかとは撮影中は一回も行ってない。そうなんですか？終わってプロモーションのタイミングでたくさん行ってるんですけど、現場中は行ってないですよ。それはやっぱり役によって文化が違うからとか、やっぱこうやることがあまりにも多すぎてご飯に行ってる暇がなかった。確かに。志尊町田は行ってたって言ってた。俺はそこには行ってない。あの生活をされてたんですもんね。そう。孤独です。さっきの友達3人の方も俳優さんですか？この仕事やってない人もいるし、まあ、俳優だと城田優とかは誘えるですけど、まあ地方に行ったりもするし、タカとかは海外にもいるから、もうそもそも私の持ち玉が大体東京にいることがないんですよ。確かに。誘えないですね。まああとノブとか。忙しい方が。忙しいんで、友達になってほしいんですよ、誰か。友達になってほしいんですよ、誰か。武井さん、ちょっと誘いづらい説もあるんじゃないかと思ったりするんですけど。そんなことないですけどね。言われたりしませんか？
ってほしそうな顔しかしてないです。なんか残ってるし、終わったの。メイクとかゆっくり落として、メイク落としても残ってるし。お疲れ様でしたー。誘われなかったってなってから帰るし。たけるさんから誘うことはあんまりないんです。苦手なんですよ。最近流行りの MBTI 診断で、はい、主人公っていうのが一人現場にいるとね、はかどる。みんなを連れ出してくれるのよ。ご飯会とか企画してくれて、確かに。でそういう人が現場に一人欲しいですね。私はやっぱその ISTP なんで、人を誘い出すみたいなことはちょっと苦手分野なんで、お互いの得意分野で補い合っていきたいものです。続いて、理想の生まれ変わり先、どこかあったりしますか？まあ、そうだね。深海魚とか。かな。深海ってもう一生行くことないじゃないですか。深海で住んだら、今、知り得ない、見たことない魚とか見れるかもしれないし。知りたい。そういう意味で言うと、1万年後の人間とかでもいいんですけどね。科学的にも歴史的にもこの地球がどうなっていくのかっていうのは知りたくないですか？興味深いですけどね。じゃあ今日はたくさんこう理想のたけるさんを聞いてきたんですけど、最後はたけるさんの理想の終わり方でこの動画を教えていただきたいと思っていいですか？この動画の理想の終わり方。はい。なんか終わりですみたいなので終わるのあんまり好きじゃないですね。だから気づいたら終わっててほしい。エンドロールとか勝手に流れてて、気づいたら次の動画見てるみたいな。あれさっきの動画そういえば終わってたねっていう感じなのがいいね。なるほどなるほど。じゃあ毎回いつもあれはやらされてる。理想じゃない。理想じゃない。やっぱ終わりですとか閉まっちゃうよりかは、なんか地続きで次の動画を見た方がいいと思うんだよね。確かに。だネットフリックスとかも気づいたら2話見ちゃうじゃん。はい。あれがやっぱ理想。終わりですってしないじゃん。あんま。じゃあ4年間間違え続けていたっていう。そうなんですよ。言いづらかった。言い出しづらかった。気まずかった。なんか自然と突入していくかっていうような、なんか移り変わっててほしいんですよ。じゃあそういう感じでちょっと、なんかお腹空いてきたな。はい。はい、来ました。はい、いました。来ました。はい、緊急です。緊急です。どうした元気？おい、元気じゃなくて。ノブやね。ノブじゃないのよ。はい、緊急です。緊急です。佐藤健もいいんですけど、ちょっと入るわ。一回入ってくる。